ニューヨークブルーノート。1981年のオープン以来、数々の世界的アーティストを輩出してきた伝統と格式を兼ね備えるビッグステージ。この栄光のステージに三振奏者として初めて名を刻もうとしている男がいる。 As we welcome to the Blue Note stage, Kazuya Gibo。 胸に秘めてきた夢が形となる。男が掲げた夢、それは世界を代表するビッグステージに立った義母和也。果たして音にうるさいブルーノートの観客はどのような反応をするのか。1曲目は三振のソロから入る歌い慣れた曲。言葉よりも先に三振の音を印象づける。客席にはあのアティーバの姿も見える。受け入れられた。まずは聞いたこともない日本の楽器に興味を示した様子だ。 My name is Kazuya Gibo. I'm from Japan. 沖縄 Japan. Do you know 沖縄? Yeah, yeah. より三振の世界に引き込むため練習を重ねてきた MC を披露する。あの世とこの世をつなぐ貴重な楽器であること、その音色が自分の生まれた土地で育まれ、自分が受け継いでいきたいという思いを伝える。Do you know 三振？決して流暢ではない英語。しかし、堂々と自信を持って話し続ける。伝えたいのは、三振の詳しい説明ではない。とてつもない魅力を自分が感じているという、シンプルで揺るぎない事実だけ。観客が無名の日本人アーティストを徐々に受け入れ始めた。Next song is a 2曲目、3曲目、4曲目と予定していたプログラムを演奏する。観客も三振の音色に一定の評価を与えてくれている様子だ。しかし思い描いていた反応にはまだ遠い。世界を代表するビッグステージで三振を演奏できた、それだけでも良しとしなければならないのかもしれない。予定されていた夢の時間はあっという間に過ぎていった。そしてポケットに入れていた父の写真を取り出し集中する。誰も立ち入ることのできない二人だけの時間。次は龍華の種。自分の成長した姿、必ず見てくれているはず。祖母春さんの三振に持ち帰る。This 三振 is my grandmother's 三振。This is treasure。 いよいよ父への思いを込めた演奏が始まる。昔誰かが作った歌を誰かが歌って ありふれた言葉で飾ることなく特別な思いを込めた。昔誰かが種まいた土に誰かが水をまいて名前を
ない小さなその目に一つつぼみができました。咲かせましょう、咲かせましょう、咲かせましょう。時を越え、海を越え、世界中に悲しいことも嬉しいことも、かき混ぜろ。三線よ響け、そしてあの世の父に成長した息子の姿を届けてくれ。日本の無名なアーティストの気迫にブルーノートの観客の反応が徐々に変わっていく。ついに手拍子が始まった。三線の音色がニューヨークブルーノートのステージに響いた。そして文化を乗り越えて流花の種の大合唱。世界の大きなステージで三線の音色を響かせたい。大きな夢が叶えられた。三線、yeah. played anything other than completely traditional.Really cool. The instrument was good. Love the music. Great. Yeah, I felt that in the soul. 演奏終了後、鳴り止まない拍手の中、夢のステージに招待したアティーバの席へ向かう。自分を成長させてくれた感謝のメッセージ。パフォーマンスを通じて確かに伝えることができた。ステージを終えた達成感が体中を包む。いやー、ちょっとまだ放心状態ですね。まさかね、ここで歌えると思ってなかった。本当にこれチャンスを与えてくれて、本当にもうひとまずありがとうございますですよ、ね、でも一つすごく大きいな。でも一生忘れない大きな経験をできました。沖縄の
無名の三振奏者が掲げた壮大な夢、その夢を叶えるために走り続けた3ヶ月が終わった。プロジェクトイグナイトに参加し夢を成し遂げること、それは次のステージの扉を開くこと。三振奏者義母和也は証明し続ける。